ヘルマン・ヘッセ作、佐藤浩一役、郷愁、ペーター・カーメンチント。朗読その第11回第3章続きから。ある日曜日にリヒャルトは私と一緒に新しい絵画の小展覧会を見に行った。彼はヤギが何頭かいる鉱山の牧場を描いた絵の前に立ち止まった。それは丹念に小綺麗に描いた絵だったが、いささか古臭くて、正直のところ本当の芸術的な確信を持っていなかった。こういう小綺麗なあまり意味のない絵はどこのサロンででもいくらもお目にかかれるものである。とにかくその絵は故郷を思わせるようなアルプスの牧場のかなり忠実な描写として私を喜ばせてくれた。私はリヒャルトに一体この絵のどこに惹かれるのかと尋ねてみた。これだよ、と言って彼は絵の隅にある画家の名を指し示した。その赤褐色の文字は私には読み取れなかった。この絵は、とリヒャルトは言った。何も立派な出来のものじゃない。もっと美しいのがある。しかし、この絵を描いた人よりも美しい女流画家はいないよ。彼女はエルミニア・アリエッティというのだが、君さえよければ僕たちは明日彼女のところへ行って、彼女にあなたは偉大な画家ですと言ってやれるんだよ。彼女を知っているのか？そうとも。もし彼女の絵が彼女自身と同じように美しいなら、彼女はもうとっくに金持ちになっていて、絵など描きはしないだろうよ。というのも、彼女は描く気がなくて描いているのだし、生計を立てるのにたまたま絵を描くことの他には何も学ばなかったから、絵を描いているというだけのことなんだ。リヒャルトはこのこともまた忘れてしまって、二、三週間後になってやっと思い出した。僕は昨日あのアリエッティに会ったよ。本当は僕たちこの間彼女を訪ねようとしたのだった。だから行こうじゃないか。君のカラーは綺麗なんだろうね。というのも彼女はそれを気にするんだよ。カラーは綺麗だった。そこで私たちは一緒にアリエッティのところへ行った。私は内心いくらか抵抗を感じていたが、それはリヒャルトや彼の仲間と女流画家や女子学生との自由ないささか豪爽な付き合い方が私にはついぞ気に入らなかったからである。その付き合いでは男たちはかなり無遠慮でそやだったり皮肉だったりしたし、女たちは実際的で狡猾ですれっからしだった。そして私が夫人にはそういう好機があってほしいと思い、そういう好機に包んで夫人を尊敬していたあの神々しい好機などはどこにも感じられなかった。いくらか当惑を感じながら私はアトリエに入っていった。画家の仕事場の空気にはよく馴染んでいたものの、女流画家のアトリエに入るのはこれが初めてだったのだ。そのアトリエは非常に殺風景で、きちんと片付いているように見えた。三枚か四枚の完成した絵が額縁に入れてかけてあって、まだ下塗りも済んでいないらしい一枚が画家に立てかけてあった。アトリエの壁の残りは、鉛筆書きの非常に念入りな魅惑的に見える数枚のスケッチと、半ば空の本棚とに覆われていた。女流画家は私たちの挨拶を冷ややかな態度で受けた。彼女は絵筆を脇へ置いて仕事用の前掛けをしたまま本棚にもたれかかったが、その様子は私たちのためにあまり時間を取られたくないと思っているように見えた。リヒャルトは展覧会に出した絵のことで彼女に途方もないお世辞を言った。彼女は彼をからかいながら、お世辞は願い下げだと言った。
しかし僕はあの絵を買おうと思ったほどですからね。とにかくあの絵の目節は本物そっくりですよ。あれはメスヤギですわ。と彼女は落ち着き払って言った。メスヤギですって？もちろんメスヤギです。大したご研究でびっくりさせられましたよ。あれは生きている通りのメスヤギで、いかにもメスヤギらしく描けています。僕の友達のこのカーメンチントに訪ねてごらんなさい。彼は本当の山の子なんですから。彼なら僕の言う通りだと言ってくれるでしょうよ。私は遠悪もし、面白がりもしながら、このおしゃべりを聞いていたのだが、この時女流画家が私に眼差しを向けて私を吟味しているのを感じた。彼女は長いこと遠慮なしに私を見つめていた。あなたは高知の方ですか？そうです。わかりますわ。それで私のメスヤギをどうお思いになります？ええ、確かになかなかよく描けています。少なくとも僕はリハルトみたいにそれを目牛だなどとは思いませんでした。それはご親切様。あなたは音楽家ですの？いえ、学生です。それ以上彼女は私と一言も口を聞かなかった。そこで私には彼女を観察する余裕ができた。彼女の姿は長い前掛けに覆われて不格好になっていたし、顔は私には美しいとは思われなかった。目鼻立ちは鋭くて狭苦しく、目はいくらか厳しい感じ。髪は豊かで黒くて柔らかだった。不愉快な感じ、ほとんど厭わしい感じを持たせたのは彼女の顔の色だった。その色は私に断然ゴルゴンゾーラさんのチーズを思い出させたのだが、彼女の顔の中に緑色のひびが見つかったとしても私は驚きはしなかったろうと思う。それまで私はこういうイタリア的な青白さを見たことがなかったのである。そしてこの時、午前のアトリエの条件の悪い光の中で見ると、その色はハッとするほど石のような感じに見えた。大理石のような感じではなくて、風化してゆく非常に色あせた石のような感じに見えるのだった。それにまた私は夫人の顔の目鼻立ちを吟味することにはまだ慣れていなくて、いつもいくらか子供らしいやり方で、目鼻立ちよりはむしろ若々しさ、バラ色の色つや愛らしさなどを求めていたのである。リヒャルトもこの日の訪問には機嫌を損ねていた。それだけに私はしばらくして彼から、アリエッティが私を描かせてもらえれば嬉しいと言っていることを伝えられた時、驚いたというよりも実はたまげた。彼女は 2,3 枚スケッチしたいだけで私の顔を描く必要はないが、私の胸幅の広い姿に典型的なところがあると言っているということだった。この問題が進行しないでいるうちに、もう一つ別のちょっとした事件が起こって、それが私の生活をすっかり変えてしまい、何年にもわたって私の将来を決定することになった。ある朝、目が覚めてみると、私は作家になっていたのである。リハルトのたっての勧めで、私はもっぱら文体の練習をするつもりで、時々私たちの仲間のいろいろなタイプの人間や、ちょっとした体験や会話や、その他のことをスケッチ風に、できるだけ忠実に描写したり、また、文学や歴史に関するエッセイもいくつか書いたりしていた。ところである朝、私はまだベッドに寝ていたのだが、リヒャルトが私の部屋へ入ってきて、掛け布団の上に35フランの金を置いた。それは君のものだ、と彼は事務的な口調で言った。どういうわけなのかと尋ねる私の憶測が種切れになったとき、彼はとうとうポケットから新聞紙を取り出して、それに私の短編小説が一つ印刷されているのを見せた。彼は私の原稿をいくつか書き写して、彼の親しくしている編集者のところへ持って行き、
こっそりと私のために売ってくれたのだった。そういうわけで、私は印刷された最初の作品とその報酬とを手にしていたのである。私はこれほど奇妙な気持ちになったことはなかった。実は私は摂理を真似るようなリハルトのやり方に腹を立てたのだが、しかし作者になったという初めての甘い誇りやありがたい金や、ひょっとするとささやかながら作家としての名声を得ることができるかもしれないという考えの方がやはり強くて、ついには勝ちを占めた。リハルトはあるカフェで、私を彼の親しい編集者と会わせた。その編集者は私にリヒャルトから見せてもらった他の作品を預からしてほしいと頼んで、新しい作品ができたらいつでも送ってよこすようにと勧めた。私の書くものには独自の調子がある。特に歴史ものがそうだが、こういう歴史ものをもっと欲しい。それには相当の報酬を出すつもりだというのである。ここで初めて私は事の重大さを悟った。私は毎日食事らしい食事をして、ささやかな借金を支払うことができるばかりでなく、強制された勉強を投げ出して、じきに自分の好きな分野で仕事をしながら、すっかり自分の収入だけで暮らせるようになるかもしれないのだ。差し当たって私は、あの編集者から一束根の新刊書を家へ送ってもらって、それを批評することになった。私は何とか読み進めながら何週間もその仕事にかかっていた。しかし報酬はやっと3ヶ月後に支払われることになっていたのに、私は報酬を当てにしていつもよりマシな生活をしていたから、ある日一文なしになってしまい、またしても断食療法を始めなければならない羽目になった。2、3日の間私はパンとコーヒーとだけで自分の部屋に頑張っていたが、それから空腹に駆られてとある食堂に入った。飲食代の担保としてその店に置いてくるために、私は批評用の本を3冊持って行った。その前にそれを古本屋に売り込もうとしたが、物にならなかったのである。食事は素晴らしかったが、ブラックコーヒーを飲む頃には、私は心臓のあたりがいくらか不安になってきた。私は給仕の女におつおつと白状して、金の持ち合わせがないのだが、担保としてこの3冊の本を置いて行きたいと言った。彼女はそのうちの1冊、詩集を手に取ると珍しそうにあちこちめくってみて、読んでも構わないかと尋ねた。読むことはとても好きだが、なかなか本を買えないというのである。私は助かったと感じて、彼女に3冊の本を食事代の代わりに取ってくれないかと提案した。彼女はそれに応じて、だんだんと15フラン分だけ食事代代わりに本を取ってくれた。私は例えば数冊の小型の詩集に対してはパンとチーズ、数冊の長編小説に対してはパンとチーズとブドウ酒を要求したが、短編小説の1冊はパンとコーヒーとにしかならなかった。私の覚えている限りでは、それらの作品は大抵ひどくモダンなスタイルで書かれたつまらないものだったが、あの親切な給仕女は、現代ドイツ文学から奇妙な印象を受けたことだろう。私は今、額に汗を流しながら、大急ぎでもう1冊を読み終えると、その批評を2、3行ほど書いたあの頃の午前を愉快な気持ちで思い出す。昼食時までに1冊片付けると、それを担保にして何か食べ物を手に入れることができたのである。リハルトに対しては、私は金に困っていることを注意深く隠しておくようにしたが、それは私が金の欠乏を不必要に恥ずかしがって、彼の援助を受けるのもよくよくの場合のことにして、いつもごく短期間だけに限ろうと思ったからだった。私は自分を詩人だなどとは思っていなかった。私が時々書いたものは新聞の文芸欄用の読み物で、文学作品ではなかった。
しかし私は密かにいつの日にか文学作品を想像することができるだろう。憧れと人生とを扱った偉大な大胆な歌を想像することができるだろうという誰にも言わない希望を抱いていたのだった。私の魂の陽気で明るい鏡は時々一種の憂鬱の影を宿したが、しかし差し当たり重大な妨げを受けることはなかった。その憂鬱は時々一日か一夜の間夢見るような孤独な悲哀として現れて、再び跡形もなく消え、数週間か数ヶ月後にまたぶり返してくるのだった。私は親しい女友達にでもなれるように次第にこの憂鬱に慣れていって、それを悩ましいものとは思わずに独特な甘さのある不安な疲れとしてだけ感じるようになった。夜この憂鬱に襲われると、私は眠らずに何時間も窓辺に横たわって、黒々とした湖や青白い空に描かれた山々のシルエットや、その上の方の美しい星屑を眺めていた。すると私はしばしばこういう夜の美しさが全て当然な非難を込めて私を見つめているとでもいうような不安で甘美な激しい感情に捉えられるのだった。星屑や山々や湖は、その美しさやその無言の存在としての悩みを理解して言い表してくれる一人の人間に憧れているように思われたし、私こそそういう人間で、文学作品によって無言の自然を表現することが私の真の天職のように思われたのである。どうすればそうできるようになるのか、そのことは私は一度も考えずに、ただ美しい厳粛な夜が無言の要求を掲げて私を待ち焦がれているのを感じているばかりだった。それに私はこういう気分の時には決して何も書かなかった。しかし私はこれらのおぼろげな声に対して一種の責任感を覚え、こういう夜を過ごした後では大抵何日かにわたる孤独な徒歩旅行に出たものだった。私はそういうふうにすれば、私に無言の接眼を寄せている大地に対して、いくらかでも愛情を示すことができると思ったのだが、その後ではまたそんな考えを自分で笑い物にしたのである。とにかくこういう徒歩旅行は、私のその後の生活の一つの基礎になった。その後の年月の大部分を、私は旅人としていくつもの国を通り抜けながら、幾週幾月にもわたる旅すがらに過ごしたのである。私はわずかな金と一片のパンとをポケットに入れて遠くまで歩いて行き、何日も孤独な旅を続け、しばしば野外で夜を過ごすことになれたのだった。あの女流画家のことは私は文筆の仕事にかまけてすっかり忘れていた。そこへ彼女から、男や女のお友達が数人、木曜日に私のところのお茶の会に集まります。どうかあなたもおいでください。そしてあなたのお友達をお連れになってください、という案内の紙片が届いた。行ってみると芸術家たちの小さな部落ができていた。集まったのはほとんど有名でないもの、忘れられたもの、成功していないものばかりで、みんなすっかり満足そうに愉快そうに見えたが、そこには私にとって何かほろりとさせられるものがあった。お茶とバターパンとハムとサラダとが出された。その集まりには私の知り合いは見当たらなかったし、それでなくても私は話好きではなかったので、他の連中がまだ茶をすするだけでおしゃべりをしている間に、私は空腹に任せてほぼ半時間の間黙々と続けざまに食っていた。そして他の連中が一人また一人と手を出していくらか食べようとした時、用意されていたハムを私がほとんど全部一人で平らげていたことがわかった。
私は少なくともまだ二つ目の皿が準備してあるのだろうと、当てにならないことを信じていたのである。さて、みんながクスクス笑って二三こちらへ皮肉な視線を浴びせる者もいたので、私はひどく怒って、イタリアの女流画家とそのハムトを呪った。私は立ち上がると彼女に簡単な詫び事を言い、今度またお邪魔する時には自分で自分の夕食を持ってきますよと言明して帽子をつかんだ。するとアリエッティは私の手から帽子を取って、驚きながらも落ち着いた態度で私を見つめながら、真面目な口調で、まだ帰らないでくださいと頼むのだった。彼女の顔には車の傘で和らげられた床スタンドの光が差していた。そしてその時、私は怒りのただ中にいながら、急に理解の届くようになった目で、この女性の成熟した素晴らしい美しさを見たのだった。すると突然、自分で自分のことが非常に不作法な愚か者に思われたので、私は罰を受けた生徒のように、部屋の離れた片隅に席を取った。その片隅に座り続けて、私は、コモコのアルバムをめくっていた。他の連中は茶を飲んだり、行きつ戻りつしたり、入り乱れて笑ったり話したりしていたが、どこか部屋の奥の方でバイオリンやセロの調子を合わせる音が聞こえた。幕が開けられると、四人の若い人たちが庭花作りの譜面台に向かって腰をかけ、弦楽四重奏をやる構えているのが見えた。この瞬間に女流画家が私のところへやってきて、私の前の小さなテーブルに紅茶を置くと、愛想よくうなずきかけながら私の横に座った。四重奏が始まって長く続いたが、私はそれを何も聞かずに、すらりとした上品な美しく着飾ったこの婦人を、驚いて目を丸くしながら見つめていた。私は前にこの婦人の美しさを疑ったり、彼女の用意した食事を平らげたりしていたのである。嬉しさに不安の混じった気持ちで、私は彼女が私を書きたがっていたことを思い出した。それから私は、レイジー・ギルタナーのこと、シャクナゲの咲いている岩壁に登ったこと、雪の女王の話のことを思い出したが、そういうことは今はすべて今日のこの瞬間の準備に過ぎなかったように思われるのだった。音楽が終わったとき、女流画家は私が心配していたように立ち去ってしまうということはしないで、落ち着いて座り続けながら私と話をし始めた。彼女は私の短編小説が新聞に掲載されているのを見たと言って、おめでとうと言ってくれた。そして二三の若い娘に囲まれて、時々他の声をすべて圧倒するような、屈託のない笑い声を響かせているリヒャルトのことを冷やかした。それから彼女は私を書かせてもらいたいという願いを繰り返すのだった。その時、私はある思いつきをした。出し抜けに会話をイタリア語で続けていったのである。そしてその代償として、彼女の南国人らしい、生き生きとした目の嬉しそうな驚きの眼差しを向けてもらったばかりでなく、彼女が彼女の言語、彼女の口や耳や容姿にふさわしい言語、つまり鉄心なまりを軽やかに魅力的に交えた響きの良いエレガントな、スラスラ流れるようなトスカーナ語を話すところを聞くという素晴らしい楽しみにも預かった。私自身の話し方は美しくもなければスラスラともいかなかったが、それは私の邪魔にはならなかった。私は明くる日またここへ来て彼女に書いてもらうことになった。それではまた、と私は別れ際に言って、できるだけ低く頭を下げた。明日またと彼女は微笑みながらうなずいた。
彼女の家を出てから私は先へ先へと歩いて行ったが、道はついにとある丘の背にたどり着いて、目の前に突然美しい夜の姿で安らっている暗い平地が見えた。赤い火をつけたボートが一つ湖の上を進みながら、ちらちらと揺らめく火影を二筋三筋黒い水の上に投げかけ、黒い水はその深紅の火影のほかには、あちこちに薄い銀灰色の縁をつけた細長い波頭を見せるばかりだった。近くの庭園からマンドリンの演奏や笑い声が聞こえてきた。空はほとんど半ば雲に覆われて、丘の上は強い暖かい風が吹き抜けていた。そして風が果樹の枝やカスタニエンの黒い梢を愛撫したり、襲撃してたわめたりするのにつれて、枝や梢がうめいたり笑ったり震えたりするのと同じように、私は情熱にもてあそばれていた。私は丘の背でひざまずいたり、地面に身を横たえたり、飛び起きてうめいたり、地団駄を踏んだり、帽子を投げ上げたり、顔で草の中をかき回したり、木の幹を揺さぶったり、泣いたり笑ったりしゃくり上げたり、荒れ狂ったり恥じたりしながら、幸福で死ぬほど胸苦しかった。1時間経つと、私の内部の緊張はすっかり緩んで、憂鬱な胸苦しさの中に消えてしまった。私は何も考えず、何も決めず、何も感じなかった。私は無遊病者のような格好でその丘を降りると、町の半ばをさまよい歩き、とある偏僻な通りに、まだ一つ小さな飲み屋が遅くまで開いているのを見て、ふらふらと入り込み、バートランドブドウ酒を2リットル飲んで、朝方ものすごく酔っ払って家へ帰った。その日の午後、私が行くとアリエッティ城はたまげてしまった。どうなさったんですの？ご病気ですか？すっかりめちゃめちゃになったというご様子ですわ。大したことじゃありません、と私は言った。昨夜ひどく酔っ払ったようです。それだけのことですよ。どうか始めてください。私は椅子に座らされて、じっとしているようにと頼まれた。事実、私はじっとしていた。というのも、じきに眠り込んで、その日の午後中、アトリエで眠って過ごしたからである。多分、画家の仕事場のテレビン油の匂いのせいだったと思うが、私は、故郷の家の小舟が塗り替えられる夢を見た。私は砂利場の小舟のそばに寝そべって、父が便器壺や刷毛を扱うのを見ていた。母もそこにいて、私が、お母さんは死んだのじゃないか？と尋ねると低い声で、違いますよ。私がいないことには、お前も結局、パパと同じようなヤクザな人間になるでしょうからね、と言った。目を覚ましたとき、私は椅子から転げ落ちたが、自分がエルミニア・アリエッティの仕事場にいることが分かってびっくりした。彼女の姿は見えなかったが、隣の小部屋で彼女が皿や食事用具をカチャカチャ言わせているのを聞いて、夕食時に違いないと判断した。お目覚めになりまして、と彼女が隣の小部屋から叫んだ。ええ、長いこと眠っていましたか？四時間ですわ。恥ずかしいとは思いになりません？思いますとも。しかし素晴らしい夢を見ましたよ。その話をしてくださいな。ええ、そこから出てきて僕を許してくだされば。彼女は出てきたが、しかし私が夢の話をしてしまうまでは許すことをお預けにするというのだった。そこで私は話し始めたが、夢の話をしているうちに忘れていた幼年時代に深入りしていった。そうして辺りがすっかり暗くなって、私が口をつぐんだ時には、彼女にも
自分自身にも幼年時代のことをすっかり話してしまっていた。彼女は私と握手をして、私の上着を撫でながらそのシワを伸ばすと、明日また来てモデルになってもらいたいと誘ってくれた。私は彼女が私の今日の不作法をも理解して許してくれたことを感じた。その後数日の間、私は何時間も彼女のモデルになった。仕事の間はほとんど何も話されなかった。私は魔法でもかけられたようにじっと座るか立つかしていた。そして写生用の木炭の走る柔らかな音を聞き、油絵の具のかすかな匂いを吸いながら、自分は今自分の愛する女性のそばにいて、彼女の眼差しが絶えず自分に注がれているのを知っているのだと思うほかには何も感じなかった。アトリエの白い光は部屋の壁を伝って流れ、二三匹のハエが窓ガラスに止まったままブンブン言い、隣の小部屋ではアルコールの夜明かし機が歌っていた。というのも、モデルになった後では私はいつもコーヒーを一杯振る舞ってもらったからである。下宿でも私はしばしばエルミニアのことを考えた。彼女の芸術を尊敬することはできなかったが、それは私の情熱には何も関係がなかった。というか、あるいは私の情熱を少しも減らしはしなかった。彼女その人が非常に美しくて親切で明るくて信頼できたのである。だから彼女の描く絵など私に何の関係があるだろうか。むしろ私は彼女の勤勉な仕事ぶりを何か英雄的なもののように思った。彼女は生きるために戦う女性、物静かに耐え忍ぶ勇敢な女英雄だった。それはそうと、自分の愛する誰かのことをあれこれ思い巡らすほど無駄なことはない。そんな思いはある種の民謡か軍歌みたいなもので、いろんなことが出てきはするものの、同じリフレインが全然そぐわないところでもしつこく繰り返されるのだ。そんなわけで、私の記憶にあるこの美しいイタリア女の像もはっきりしないというわけではないが、しかし私たちが身近な人々によりは知らない他人の方にしばしばはるかによく見て取ることのあるいろいろな細かな線や特色を備えていない。私は彼女がどんな髪型をしていたか、どんな服装をしていたかなどなどをもはや覚えていないし、そもそも彼女は背の高い方だったか低い方だったかということさえ覚えていないのだ。今彼女のことを思うと、黒い髪をした上品な形の頭、青白いながらに生き生きとした顔、鋭いがあまり大きくはない二つの目、完全に美しい弓形を見せながら厳しい成熟味をたたえている細い口などが思い浮かぶ。彼女に連着していたあの頃のことを全体として考えてみると、思い出されるのはいつも暖かい風が湖の表に波を立てて、私が泣き歓呼し荒れ狂ったあの丘の上の晩のことだけである。それに加えてもう一つ別の晩のことも思い出されるが、これからその晩のことを話してみよう。私にはっきり分かったことは、何とかして女流画家に心を打ち明けなければならない、彼女の愛を求めなければならないということだった。彼女が私から遠いところにいたのだったら、私は静かな気持ちで彼女を尊敬し続け、彼女ゆえの口には出さない悩みを悩み続けたことだったろう。しかしほとんど毎日のように彼女に会って話をし、握手をし、その家に足を踏み入れながら、心の中にはいつも恋の棘を感じているということ、それは長い間耐えられることではなかった。芸術家たちとその友人たちとのささやかな夏の祭りが催された。場所は湖のほとりのとある感じの良い庭園で、
夏の盛りの熟れたような柔らかな感じの生暖かい晩のことだった。私たちはブドウ酒や冷水を飲んで音楽に耳を傾けたり、木々の間に吊るされて長い花飾りのようになっている赤い提灯を眺めたりした。おしゃべり、からかい、笑いがあって、ついには歌になった。一人の汚い青年画家がロマンティックな人間の役を演じて、思い切った格好のつばのない平たい帽子をかぶり、欄干にもたれながら仰向けに長々と身を伸ばして、首の長いギターをもてあそんでいた。二三人のかなり著名な芸術家たちは出てこないか、あるいは人目につかないように先輩たちの仲間に混じって座っていた。女性たちの中の二三の若い人たちは明るい色の夏服を着て出ていたが、その他はいつもの存在な服装で歩き回っていた。特に一人のかなり年を取った醜い女子学生が、いやらしい感じで私の目についたが、彼女は断髪の頭に男物の麦わら帽子をかぶって、葉巻を吸い、ぶどう酒をガブガブ飲みながら、大声で喋りまくっていた。リハルトは例によって若い娘たちのそばにいた。私はひどく興奮していたものの、冷静であまり飲まずに、この日私にボートに乗せてもらうという約束だったアリエッティを待っていた。彼女は本当にやってきて、私に二三本の花をくれて、私と一緒に小舟に乗り込んだ。湖は油のように滑らかで、暗くて色がなかった。私は軽い小舟を静かな広い湖の遠くの方へさっさと漕ぎ出していって、差し向かいにはほっそりとした婦人が楽々と満足して、ダッシュ席にもたれているのを絶えず見続けていた。空の高いところはまだ青くて、そこへ二つ、また一つと、光の薄い星がゆるゆる現れてくる。岸辺にはあちこちで音楽が演奏され、園遊会が催されていた。物うげな水はオールに切られて、うがいでもするようなかすかな音を立てる。他のボートがいくつか静かな水面のそちこちに、目にはほとんど見えないくらいのおぼろな影になって浮かんでいたが、私はそれにはあまり注意を払わずに、ダッシュ席の婦人から目をそらさずにいた。そして愛の告白をするつもりでいたから、それが私の不安な胸を重い鉄の輪のように締め付けていた。美しくて詩的なこの宵の風景のすべて、船遊び、星屑、生暖かい静かな湖など、すべてが私を不安にした。というのも、それが芝居の美しい書き割りで、自分はその真ん中でセンチメンタルな一場面を演じなければならないのだと思われたからである。不安な思いで、そして私たち二人が黙っているための深い静けさに胸苦しくなりながら、私は力いっぱいまっしぐらに漕ぎ進めた。ずいぶんがっしりしていらっしゃること、と女流画家が物思いにふけるような調子で言った。太っているとおっしゃるんですか、と私は尋ねた。いいえ、筋肉のことですわ、と彼女は笑った。ええ、確かに僕はがっしりしています。これは始まりとしては適当なものでなかった。悲しい、腹立たしい気持ちで私は漕ぎ続けた。しばらくして私は何か経験談を聞かせてもらいたいと彼女に頼んだ。一体何をお聞きになりたいのでしょう。何もかにもです。と私は言った。一番お聞きしたいのは、恋愛の話です。それを聞かせてくださったら、僕も後で自分の恋愛の話、僕のたった一つの恋愛の話をお聞かせします。それは非常に短くて美しくて、あなたを面白がらせるだろうと思います。
おっしゃいますこと、どうかお聞かせください。いや、まずあなたからですよ。それでなくても、あなたは僕があなたのことを知っているよりもはるかに多く私のことをご存知なんですから。僕はあなたがこれまで本当に恋愛なさったことがあるかどうか、それとも僕の心配通りに恋愛なんかするにしてはあまりにも賢くてうぬぼれすぎているのかどうか、それが知りたいのです。エルミニアはしばらく思いを凝らしていた。この夜の暗い水の上で女性に物語をさせようなんて、またしてはあなたのロマンティックな思いつきの一つですわ。と彼女は言った。しかし残念ですけれど、私にはそんなことはできません。あなたたち詩人の癖は、感じのいいことなら何にでもそれを表現する言葉を見つけ出すこと、そして自分の感情をあまり語らない人々に対してはすぐに情味がないと信じてしまうことです。あなたは私を見損なわれました。と言いますのも、私は私ほど激しく強く愛することのできる人はいないと思っていますもの。私は他のある女の人と結ばれているある男を愛していて、彼も同じように私を愛しています。しかし私たちが将来一緒になれるようになるのかどうか、私たちのどちらにもわかりません。私たちは手紙のやり取りをして、時には会ってもいます。その恋愛があなたを幸福にしているのか、それとも惨めにしているのか、あるいはその両方なのか、お尋ねしてもいいでしょうか。まあ、そんなこと。恋愛は私たちを幸福にするためにあるというものではありませんわ。私は恋愛というものは、私たちがどのくらい悩んで耐える力があるか、それを私たちに示すためにあるのだと思っています。彼女の言うことを私は理解した。そして自分の口から返事の代わりに、かすかなうめき声のようなものが漏れるのを禁じえなかった。それを彼女は聞きつけた。まあ、と彼女は言った。あなたももうこういうことをご存知なのですか？まだそんなにお若いのに。それではあなたも私に告白なさいませんか？ですけれど、ただあなたが本当にそうなさりたければの話ですわ。多分またの時にしましょう、アリエッティさん。今日の僕の気持ちはもともと頼りにならないようです。残念ながら僕はあなたのご気分まで濁らせたのではないかと思います。戻りましょうか。ご自由に。一体どのくらい遠くへ来たのでしょう。私はもう返事をしないで、ザザッとオールで水をせきながら、ボートの向きを変えると、北東風が募ってくるとでも言うように漕ぎ始めた。ボートは水面を速やかに滑った。そうして身の内に湧き立つ嘆きと恥との渦巻きのただ中で、私は大粒の汗がポロポロと顔を伝うのを感じると同時に、ゾクゾクと寒気がした。その上、自分が住んでのことにひざまずいて愛を求めながら、母親にでもあやされるように、愛想よく跳ねつけられてしまう男の役を演ずるところだったことを思うと、骨の髄まで戦慄が走るのだった。少なくともそんな役を演ずることだけは免れたが、しかしこれからその他の嘆きを和らげなければならない。私は帰路を物に疲れたように漕いだ。岸に着くと、私は簡単に別れの挨拶をして、美しい娘を一人後に残した。彼女はいくらかいぶかしげな顔をしていた。湖は滑らか、音楽は楽しげ、提灯は華やかに赤くてさっきの通りだったが、しかし今はそのすべてが私には馬鹿げた滑稽なものに思われた。特に音楽が。相変わらずギターをこれ見よがしに幅広い絹紐で吊るしているあのビロードの上着を着た男など、私はできれば打ちのめしてやりたかった。そして花火は
まだこれからというところで何とも愚かなことだった。リヒャルトから2、3フランの金を借りると帽子を阿弥陀かぶりにして歩き始めた。そして郊外へ出てさらに何時間も歩き続けてついには眠くなった。とある草地に身を横たえたが、1時間後には梅雨に濡れて体がこわばり、ゾクゾクと寒気を覚えながら目を覚まして、すぐ近くの村へ入っていった。朝まだきの頃だった。草を刈る人たちが埃だらけの路地を通って行き、柵男たちが家畜小屋の戸口から寝ぼけた眼を見張り、農民の夏の勤勉さが至るところに見えてきた。お前は百姓でいるべきだったろうにと、私は自分で自分に言って恥ずかしい思いをしながら、その村を通り抜けると、疲れたまま歩き続けて、ついには太陽の最初の暖かみに休息させてもらった。若いブナの木立の外れで、私はアゼの枯れた草の中に身を投げ出すと、暖かい日差しを浴びながら午後も遅くなるまで眠り込んだ。頭は草地の香りに浸り、手足は神の大地に長らく寝転んだ後でだけそうなるように気持ちよく重たくなって、目を覚ました時にはあの祝いや船遊びやすべてのことが、いくつきも前に読んだ小説のように遠くにある物悲しい半ばぼやけたもののように思われた。私は3日の間宿に帰らずに、毛皮の服を焼き尽くすような太陽にじりじりと照らされていた。そしてこのまま一気に故郷を目指して歩いていって、父の2番狩りの干し草狩りを手伝うべきではないかととっくり考えてみた。もちろんそれでも苦痛は長い間片付かなかった。町に帰ってから私は最初のうち、あの女流画家の姿をベストのように避けたが、しかしいつまでもそうしていることはできなかった。そしてその後、彼女から見つめられたり話しかけられたりするたびに、私の喉には惨めな思いがこみ上げてくるのだった。第4章。以前私の父にうまくできなかったことが、今この惨めな恋愛にはうまくできた。それは私を教育して酒飲みにしてくれたのである。私の人生や本質にとって、これは今まで私が物語ってきたことのどれよりも大事なことだった。あの強い甘美な神が私の忠実な友達になったのであった。今でもまだそうなのである。彼ほど力強いものがいるだろうか。彼ほど美しくて空想的で熱狂的で陽気で憂鬱なものがいるだろうか。彼は英雄で魔術師である。誘惑者で恋愛の神エロスの兄弟である。彼は不可能を可能にすることができる。人間の貧しい心を彼は美しい不可思議な文芸作品によって満たす。彼は隠者で百姓である私を王にし、詩人にし、賢者にしてくれた。空虚になった生の小舟に彼は新しい運命を積み込み、海岸に打ち上げられた人間を大いなる生の速やかな流れに突き戻してやる。葡萄酒とはそういうものなのだ。しかし葡萄酒も一切の貴重な賜物や芸術と同じことで、愛され、求められ、理解され、骨を折って獲得されることを欲する。そうすることのできる人間は多くはない。そして彼は幾千もの人間を殺す。彼は人々を老いさせたり殺したり、あるいは人々の精神の炎を消してしまう。しかし彼は自分の長寿たちを祝祭へ招待し、長寿たちのために幸福な島々へ渡る虹の橋を架けてくれる。長寿たちが疲れると、その頭の下に彼は枕をあてがってくれるし、悲哀の虜になると友達のように、また慰める母親のようにそっと慈悲深く抱きかかえてくれる。彼は人生の混乱を偉大な神話に変え、力強い盾ごとで創造の歌を奏でる。
そして彼はまた子供で、長い絹のような巻き毛とほっそりした肩と品の良い手足とを持っている。彼はこちらの胸にもたれて、その細表の顔をこちらの顔の方へもたげ、愛らしい大きな目で驚いたように、夢でも見ているようにこちらを見つめるのだが、その目の底には楽園の思い出と神の子であるという失われていない身分とが、森の中の神聖の泉のようにしっとりと輝きながら波打っている。それからまたこの甘美な神は、深々とざわめきながら春の夜をさすらってゆく流れに似ている。また太陽や嵐をひんやりとした大波に乗せてゆすぶる海に似ている。彼がその長寿たちと語る時には、神秘や階層や文学や予感の荒れ狂う海が身震いしてとうとうと流れながら、長寿たちの頭上を流れてゆく。基地の世界は小さくなり失われてゆく。そして魂は不安な喜びを感じながら、道もない未知の広がりに身を投ずる。そこでは一切が見知らぬものでありながら、慣れ親しんだもので、音楽と詩人と夢との言語が話されるのである。さて、私はまず物語らなければならない。私は何時間も自分を忘れて朗らかにしていることができたし、研究し物を書き、リヒャルトの音楽に耳を傾けた。しかし一日として少しの悩みもなしに過ぎるという日はなかった。時々私は夜のベッドの中で悩みに襲われてうめきもだえ、夜更けて涙ながらに寝ついた。あるいはまたアリエッティに会うと、その度に悩みもよみがえってきた。しかし大抵は午後も遅く、美しい生ぬるいぐったりとさせる夏の酔いが始まる頃に悩みが来ざすのだった。そうなると私は湖畔へ出てボートに乗り、くたくたになるまで猛烈に漕ぎまくる。それでも家へ帰ることはできないとわかる。そこで居酒屋かビアガーデンへ入る。そして私はいろいろなブドウ酒を試して飲んで思いにふけっていて、時々翌日は半病人の状態になった。幾度となく私はそんな時には身の毛もよだつような惨めさと嫌悪感とに襲われて、二度ともう飲むまいと決心した。それでいて私はまた出かけて行って飲んだ。だんだんと私はいろいろなブドウ酒やその効き目の区別ができるようになり、一種の意識を持ってブドウ酒を味わうようになったが、全体としてはもちろんまだ大いにうぶで未熟な飲み方だった。ついには私はシンクのベルトリンブドウ酒に拠り所を見出した。このブドウ酒は最初の一杯は酸っぱい刺激的な味がしたが、その後私の思想にベールをかぶせて、もの静かな絶え間のない無双にし、やがては魔法を使い想像し自ら試作し始めるのだった。そうなると私にはそれまでに私の気に入った一切の風景が素晴らしい照明を浴びながら私を取り囲んでいるのが見えて、私自身その中をさすらって歌って夢を見て、一段と高い温かい生命が私の内部を循環しているのを感じるのだった。そういう状態は非常に気持ちの良い悲哀感とともに終わるのだったが、私はバイオリンで奏でられる民謡を聴いているような、どこかに自分がそのそばを素通りして捉えそびれた大きな幸福があることを知っているような気がするのだった。自然にそんな風になったのだが、私は次第に一人ぼっちで飲むことが稀になって、いろんな仲間ができてきた。人間に取り囲まれるとブドウ酒の効き目もすぐさま別なものになった。私はおしゃべりになったが、興奮したわけではなくて、冷ややかな奇妙な熱中を感じたのだった。私の本質の、自分でもそれまではほとんど知らずにいた側面が、思いがけなく現れ出たのだが、しかしその側面は、庭に咲かせて観賞用の花というよりは、
アザミとかイラクサの類に属するものだった。というのも、能弁と同時に鋭い冷静な精神が頭をもたげてきて、私に自信や優越感を持たせ、批評をさせたり、冗談を飛ばさせたりしたからである。私の邪魔になるような連中が居合わせると、彼らはあるいは上品に、狡猾に、あるいはそやに、執拗に、長老されたり、憤慨させられたりして、ついには出て行ってしまうのだった。人間などというものは、私にとっては実に子供の時から、特別に好ましいものでもなければ、いないと困るものでもなかったのだが、今や私は、人々を批判的に皮肉に観察し始めたのである。私は特に好んで、人間同士の関係が冷酷に見たところ客観的な態度で風刺的に描かれ、痛烈に嘲笑されるという小さなスケールの話をいくつも工夫して物語った。この軽蔑的な調子がどこから私のところへ来たものか、私自身にもわからなかった。それは私の本質から可能した腫れ物のように突然現れてきた。そして私はその後何年もの間その腫れ物から解放されずにいたのである。そんな状態の合間にある晩一人ぼっちでいることになると私は再び山や星や物悲しい音楽のことを夢見るのだった。この幾週間の間私は現代の社会、文化、芸術についての一連の考察、つまり読家のある一小冊子を書いたが、それは私のビアホールでの談話から生まれたものだった。私がかなり熱心に続けていた歴史の研究から取ったいろいろな歴史的な材料がそれに加わって、私の風刺の一種の手堅い背景になった。この仕事が根拠になって、私はかなり大きな新聞のレギュラーの寄稿家の地位を得たが、それでおおよそ食ってゆくことができた。その後間もなく、あの幾変化のスケッチも一本立ちの小冊子として出版されて、何ほどかの成功を博した。そこで私は文献学をすっかり投げ出してしまった。私はすでに修行した。学期数の多い方の学生だったし、ドイツの諸新聞との関係がつながりあって、私をこれまでの隠遁的な惨めな境遇から世間に認められた人々の仲間へ引き上げてくれた。私は自分で自分のパンを稼いで、煩わしい奨学金を放棄し、満帆に風をはらみながら、ささやかな職業分子の軽蔑すべき生活へ向かって進んでいった。そして成功や自分のうぬぼれにもかかわらず、また風刺や自分の愛の悩みにもかかわらず、私の頭上には楽しい時にも憂鬱な時にも青春の温かい好機がかかっていた。どんなに皮肉を言っても、またちょっとした無邪気な倦怠に陥っても、私はやはり夢の中ではいつも目の前に目標を、幸福を、完成を見ていたのである。それがどういうものかはわからなかった。私はただ人生がいつかは私の足先に特別に楽しい幸福をもたらしてくれるに違いない。名声を、ひょっとすると愛を、私の憧れの充足を、私の本質の向上をもたらしてくれるに違いないと感じていただけだった。私はまだ故障の身で、貴婦人や東麗や大いなる名誉の夢を見ていたのである。私は向上に努める人生航路の端緒に立っているものとばかり思っていた。私はこれまでに体験したことはすべて偶然に過ぎなくて、私の本質的な生き方にはまだ深い独自の基調が欠けていることを知らずにいた。私は自分が愛も名声も限界や充実にはならないある憧れに悩んでいることをまだ知らずにいたのだった。そういうわけで私は自分のささやかないくらか酸っぱい味のする名声を青春のあらん限りの喜びを感じながら味わっていた。
ヘルマン・ヘッセ作、佐藤浩一役、郷愁、ペーター・カーメンチント、その第15回、第4章、途中まで。